応してくれるな。こんな口の中で溶けていくお肉なんて初めてだわ。このコクのある深い味わい、野菜の甘さも引き立つな。まさか再び向田さんの飯が食えるとは。いや、最高っすね。向田さんの飯はうまかったってずっと言ってたもんな。いやーちなみにこれって何の肉なんすか？ワイバーンですね。すまない、そんな高級食材だとは。いや謝らないでください。まだまだいっぱいありますんで。いっぱいあるんだ。